どうも、ハマの YouTuber 宮野です。今回もプロスピエスやっていきたいと思います。はい、今回は何をしていくのかと言いますと、月末恒例企画契約書祭りの会、はいって感じで、契約書祭り今月もやっていきたいと思います。4月分ですね。前回の契約書祭りは確か坂本選手がめちゃくちゃ当たったような気がする。なんかそんな気がするね。確かそんな感じだった気がする。はい、ってことで今回は誰が来るのか楽しみですね。ってことでやっていきましょう。はい、今回は、34個ね、あるんですけど、ゴールド契約書が30枚、 S ランク 10% 契約書が2枚、 30% が2枚っていう感じですね。まざーっと見るとまあこんな感じですかね。はい、それではまずゴールド契約書からどんどん行きましょう。行ってこい。お、ちょっとね、そうアップデートが入って演出が若干変わったらしいんだよね。まあそれは飛ばしてちょっとね、見ながら、最後の方見ながらやろうかな。行きましょう。2枚目。うん、若干変わってるよね、演出が。うん、なんか変わった気がする。そう、アップデートがね、やっぱプロスピエスさんはね、結構アップデートで、だいぶ変わるからね。お、止まった。お、待って、アエランク秋山、一瞬あれかと思った、 S ランクかと思ったよ。まあでも A ランクもね、全然今特訓 1.5 倍だから嬉しいですね。さあお願い、砂田、いいね、ガンガン行きましょう。まあもしかしたら編集がね、編集で早送りとかまあ多用していくのかな。うん、ちょっと時間かかっちゃうからね、本当に。このゴールド契約書、ゴールド契約書10連とかね、一気に引けたらいいんだけどね。誰もいない、根本。なんかあれかな、新機能でゴールド契約書10枚一気に引きますかとかいうコマンドが出てくれたらすごいね、引きやすいんですけど、どう思います、プロスピエスさん。まあ見てるとは思わないけどね、この動画を見てくれてるわけじゃないか。中田翔、そう、まあ僕はね、僕みたいにね、あの動画向けにして、まあ、貯めて引く人に、なんだ、貯めて引く人に、対してはね、やっぱゴールド契約書をね、一気に引く機能をつけてほしいなと思うんですけどね。ちょっとめんどくさいからね、一回一回引くの。西川、じゃんじゃん行きましょう。阿部慎之助、お、止まった。あ、A ランク。金子千尋、お、来たね。金子千尋、これ S ランクでね、持ってるんで、限界突破に使えますね。オッケーオッケー。よしよしよし。こういうのありがたいよね。あ、そう。で、この間のね、ちょっとね、すごいね、ドンミスじゃない。すごいやらかしたんですけど、この間。前回のね、900万ダウンロード30連か。で、引いた A ランクの沢村選手。間違えてね、特訓に使っちゃったんだよね。なんかどっか、なんかそう、探してもさ、いくら探してもさ、あれ沢村選手の A ランクないなって、ちょっと思ってたら、多分ね、他の選手の特訓に混ぜてしまった可能性が高いんですよね。ほんとやらかしたよね、マジで。さあ、とか言ってる間に半分くらい引いたのかな？まだか。お、止まった！ A ランク！おお、筒子来たね、筒子。あー、筒子当たるならな、筒子2人当たるなら、あれかな。うん、まあ、称号を前回つけたんですけど、解放してもよかったかな、スピリッツ解放。あー、2人あんなら、まあ、スピリッツ解放してから継承じゃねえや。称号つけてもよかったかなーって考えたりもしますね。まあまあ、しょうがないか。こんな感じで 30% 2枚と 10% 2枚ありますね。これは最後に引いていきましょう。で、これ残りのゴールド契約書。残り10枚かな。あ、もう20枚もゴールド意外と引いてるんですね。いやー、なんだかんだ引いてるんですけど、今のところ S ランクは来てないですね。さあ、頼むぜ。おー、止まった。おー、早いよ。早いよ、A ランクになるのが。いやー、もうちょいね、こう、回転をね、僕に見せてほしかったよね。このスピンがね、鍵ですから。さあ、ということで、あと7枚いきましょう。ラストね、パッパといきましょう。西川、西村、須田、金子、おー、止まった。 A ランク、バレンティン。おー、いいね。バレンティンも2016年シリーズ1で持ってるんでね、まあまあ限界突破に使おうかな。
さあ、ということで残りゴールド契約書2枚ですね。さあ、この2枚で S ランク引けるかな。どの上。さあ、ラストですね。お願いします。チャレンジカップ優勝報酬。残念、中島拓也。まあということで、ゴールド契約書30枚からは S ランク出ずという結果でしたね。いやー、まあ最近ね、ゴールド契約書でだいぶ当たってたんで、まあこれが普通なのかな。まあ1枚くらい出てもよかったと思うんですけど、まあまあまあこんなもんでしょう。はい、ということで今日のメインディッシュですね。S ランク 10% 2枚と 30% 2枚。まあこのうち2人か1人は、まあ S ランク出てくれたら嬉しいかなと思います。まあ A ランクでも普通にね、特訓 1.5 倍なんで嬉しいので、行きましょう。演出は飛ばさずに行こうかな。なんかほんとリニューアルしたのちょっとちゃんと見てみたいから。さあ止まらない。お、なんか変わってんね、やっぱり。さあ、どうなる。お、回転。あー、A ランク。お、田中健ですね。田中健最近当たんないよく。オッケー。まあまあまあ、自チーム確定でもないのに、自チーム来たのは嬉しいね。ってことで、10% 2枚目ですね。火の玉が出なくなったのかな、演出的に。うん、火の玉が出ない。お、出た。出たわ。雷は出ない。さあ、回って。A ランク。福山。いやー、元 DNA のね、このベイスターズが戦力外にしてしまった福山選手。楽天に行ってね、ほんと活躍してますよね。はい、ということで 10% 2枚も出ずと。いやー、ちょっとこれはきついな。1ヶ月分の契約書をね、こう簡単に S ランク出ずに終わってしまっていいのか。いや、ダメだ。ここで2枚。S ランク当てるぞ。さあ、雷よ。雷来い。いやー、来ないか。さあ、この火の玉は。うわー、きつい。さあ、回転は。足りない。あー、A ランク、サファテ。あー、まあ、サファテはね、普通に、まあ、強いから、S ランクできたらめちゃくちゃ嬉しいんだけどね。はい、ということで、ラストです。30%。いやー、マジか。今回、これで終わっていいの？終わっていいんですか？終われない。稲妻よ、頼む。稲妻。くぅ、マジで？きたー、オッケー。さあ、誰？おー、きしゃー、菊池。きたー。オッケー。いやー、きた、嬉しい。あー、めっちゃ嬉しいわ。いやー、山田哲とか菊池選手欲しかったんですよ、ほんとに。来たかー。いやー、めちゃくちゃ嬉しいわ。オッケー。34枚中、1人分しか出ないっていう価値はありますね。まあ、なんていうの？この34枚中、まあ、いらない S ランク3枚出るよりも、このね、価値のある S ランク1枚出た方が、僕は断然嬉しいです。いやー、よかった。最近本当にガチャとか契約書引くと、広島カープ、まあ、カープのね、選手よく当たるね。ジャクソンだったり、新井選手だったり、そして菊池選手。いやー、最近カープに恵まれてますね。はい、ということで、ちょっとね、歓喜余ってるんですけど、契約書、じゃねえや、選手名鑑で見ていきたいと思います。行きましょう。はい、今回 30% で当てたのが、こちらの菊池選手ですね。ミート A、総力 A、さらに守備が A ですね。いや、もう守備のね、名手ですよ。忍者守備。で、ゴールデングラブ賞も4年連続かな？でね、まあ、首位打者は取ってないか。まあまあ、普通にね、打率も高いですし、いいバッターですよね。で、守備もできて、足も速い。いや、本当に素晴らしい選手を引けたかなと思いますね。見てください、この守備の能力の高さ。セカンドの適正 AA、補給 A、スローイング権力 B っていうね。いや、やばいね。マジ、最強でしょ。いやー、マジで本当に良かったわ。まあ、今までずっとね、セカンドの選手は S ランクのね、シリーズ2の、石川雄洋選手を使ってたんですけど、まあ普通にね、山田哲とか、菊池選手欲しかったんで、ようやく当てられましたね。いやー、本当に嬉しいわ。はい、ということで菊池選手でした。今回も契約書祭り4月分引いていったんですけど、34枚。いやー、マジでね、最高だったね、本当に。まあ、34枚中最後の最後でね、あー、もう S ランク出ないかなーって諦めかけているところに、この菊池選手がね、来るっていう最高の演出を、まあ、僕に見せてくれましたね。いやー、マジで嬉しいわ、本当に。まあ、カープファンだったらね、
ぜひとも欲しいね選手だと思うんですけど、まあ、カープファンのみならずだね本当にこれは、まあ、日本の選手誰もが欲しいですよこれは、うん、日本の選手日本のプロスピープレイヤー、うん、いやー本当にもうねちょっともう興奮しちゃって何言ってんのか自分でもわかんないんですけどそれぐらい嬉しいです。はい、ということでこの辺でこの動画終わりにしたいなと思います。最後までご視聴いただきありがとうございました。それでは次のプロスピースまたは契約書祭りまたは他の実況でお会いいたしましょう。じゃあね、バイバイ。いやーめっちゃ嬉しいこれは。いやーよかった。